どうもこんにちは、春大リメンバーの稲山です。今日の動画は早稲田大学と慶応大学の25卒と26卒の方に集まってグループディスカッションしていただくという動画になっております。ただ審査員のまず原さんから自己紹介をお願いします。はい、原大輔と申します。もともと住友商事で人事をしていまして、今回グループディスカッションで住友商事ではあんまりそういう経験ないんですけど、何かいいフィードバックできたらと思ってます。よろしくお願いします。ありがとうございます。したら就活生の皆さん、右から自己紹介をお願いします。はい、慶應義塾大学環境情報学部3年の石本奈々子です。早稲田大学3年の雄太と申します。よろしくお願いします。慶應義塾大学総合政策学部2年龍木佐藤と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、旬ダイアリーで結構今までグループディスカッションやってきたんですけど、最近ネタ切れ感がありまして、で今回は割と対立構図で、まあ、見られがちな早稲田の学生さんと慶応の学生さん集めてグループディスカッションしたら面白くなるんじゃないかなってことで、ちょっと皆さんにお集まりいただいてます。ありがとうございます。また今回はグループディスカッションの必勝テンプレートと模範解答シートをプレゼントしてます。旬ダイアリーでインターンしている、まあ、優秀な就活教者が作ったシートになっているので、ぜひ参考になると思うので、皆さん概要欄からダウンロードしてみてください。ということで早速お題発表の方させていただきます。本日のお題は、一生住み続けるとしたらどこがいいかというお題です。皆さんで議論進めていただいて、時間は20分でよろしくお願いします。お願いします。お願いします。お題としては、その一生住み続けるとしたらどこがいいかしようと思うんだけど、住むってなったら大体2つ、都会か田舎かどちらかだと思うんですよ。そのどちらかに先に絞った方がいいなと思うんですけど。あ、じゃあこれはもうグループで一つもう決めるってことやね。まず最初はパッて各々のアイデア発散するベースをまず決めて、例えばそれが理想ベクトルなのか目的ベクトルなのかでちょっと発散させてから最後に収束させていく方がスムーズではあると。じゃあまず初めにどういう暮らしがしたいのかっていったか、どういう人生を送りたいのかっていうのをまずみんなちょっと言って、うん、例えば結婚願望あるかとか、遊びやすい、例えばサーファーとかだったら海近いところがいいじゃんみたいな、なんかそういうところでちょっと言った方がいいんじゃない。そしたらリュウキさんからどちらがいいかっていう。一番は交通の便がまずいいところ、はい、うん、もう一つは僕将来子供欲しいんで、結婚願望あるんで、子供が育ちやすい治安がいい場所、これ交通の便と同じだけど都内に出やすいところっていうので、こっから連想されるのは僕は千葉県千葉市あたりがいいかな、もしくは神奈川県横浜市あたりがいいかなっていう、まあ、あとは埼玉も埼玉新都心とかでもいいんですけど、首都圏からちょっと離れたベッドタウンがいいかなって思います。うん、私ずっと横浜に住んでて、うん、横浜がやっぱ一番ベストなんですよ。住んでて思ったのは、東京にもすぐ行けるし、うん、もはや湘南の方にも行けるし、うん、っていう面でやっぱ交通の便はとてもいいと感じていて、治安ももう悪くはない、海も近いからちょっと自然も感じられるところがどうしてもよくて、うん、っていう面で自分の中ではベストかなって思ってて、お二人の意見的にはやっぱり一番初めに出てきたのが交通の便っていうのと、その治安、将来的にその子供とかの面を考えた時の話をしてると思うんで、うん、まあ、その二つの観点から見た時にやっぱりどちらかというと田舎よりかは都会の方が、うん、そうですね、うん、埼玉になるとちょっと埼京線とかが遅れる、なんか線にもよります。なんか私はぶっちゃけ電車遅延率がちょっとでも低い方がいいかな、うん、どうですか。僕自身の考えはどちらかというと田舎で、それこそこう交通とか治安っていう意味では都会の方がいいなと思うんですけれども、うん、一生住み続けるってなった時に、うん、自分が育った環境っていうのをまあ思い出したんですよ、うん、僕の場合は。僕関西出身の方なんですけど、うん、関西の山中の方で自然だったりそういうのに触れ合って成長してきたっていう経験があるので、それを踏まえると環境が整ってる方が安心はできると思うんですけど、生きる力っていうのは身につかないと思うんですよ。生きる力っていうのは例えば環境の波にも揉まれた方がいいっていう考えで、田舎からそれこそ都会に出た時に、うん、これ明らかにこのみんな育ってる環境であったりとか、うん、揃ってるものであったり空気であったりっていうのは違うので、自分の違うものを体験するっていう意味ではやっぱり成長するには自分の違うものに触れないといけないんで、それは、はい、旅行じゃなくてやっぱ一生ですか。そうですね、一生ですね。観光だと楽しみがやっぱり強くなっちゃうんで、成長っていう意味ではまた違うと思うんですよ。なのでそういった観点から見ると僕は田舎かなとは思うんですけど、ただそれこそ将来性っていう意味で考えると、治安とかあと交通っていう面では都会というよりかは僕の発想の一つとしては都会にアクセスしやすい田舎かな。うん、残り15分ってことであと5分使って間発散をちょっと一旦落ち着かせたいなというふうに思います。はい、今ゆうたくんが言ってくれたところが、まあ、まず一生住み続けられる自然の近くがいいであったりとか、あとは環境にも
まれた方がいいというところだと思うんですけど、僕の中で一つ答えが出ていて、これは羽田空港の資格がいいんじゃないかなというふうに思います。なんでかっていうと、その日本国内だけじゃなくて今国際化に社会全体に向かっていて、子どもたちも英語喋れる時代が近くなってるじゃないですか。っていうのを踏まえた時に、世界にもうちょっと視野を広げてみて、で世界に出れるようなところにした方がいいんじゃないかなっていうのが一つ。ってなると空港って場所に絞られるんですよね。成田空港だけと羽田空港って首都圏には2つあると思うんですけど、そこでさっきおっしゃっていた自然の近くに遊びに行けるところがいいっていうのは素晴らしいと思っていて、アクアラインがあるんですよ。なので千葉県の下の方に行きやすいじゃないですか。週末に車で運転してアクアラインを通って千葉の館山の方まで行ける。これってすごいそこの問題解決してると思っていて、なおかつ都内にも出やすい、そしてベッドタウンとしての役割もある、そしてその気になれば関西にも行ける、地元にも帰省にもね、いいと思うんですよ。で僕自身その関西地元じゃないんですけど、関西好きなので、なので全部問題一つに一緒くたりまとめることができると思うから、まあ、ここから割り出される場所はまあ金沢八景だったりとか、なんかそういったところ、京浜東北線も通ってますし、京急、京急かなとっていう感じだと思うんですけど、どうですか羽田空港の近く。空港の近くっていう部分では僕もめちゃくちゃいいアイデアだなと思うんですけど、ただやっぱり空港の近くすぎるとやっぱり騒音問題であったり生活への支障っていう意味ではちょっと一生ってなってくるとまた話が、でも金沢八景だったら多分騒音はしないと思うんですけど、成田の方は逆に。僕千葉県出身なんですけど、成田空港の近くはものすごくやっぱり騒音ありますね。成田さん新勝寺あたりまで行くとそんなないと思うんですけど、基本的にあの地域っていうのは騒音問題っていうのは常日頃あるので、成田まで行ってしまうと都内のアクセスっていうところがもう解決できなくなってしまうんで、羽田あたりの方がいいですね。羽田空港はっていうふうにちょっと絞りすぎちゃうとやっぱり他の別の問題も出てくると思うんで、羽田あたりの方がいいかなっていう気がします。エリアっていう形であえて抽象的な表現にして決めしちゃいましょう、はい、羽田エリアかっこかり。じゃあここから住みたいっていうより住まざるを得ないような場所を決めていった方がいいんじゃないかなって思います。職場がどこがいいかっていうところを割り出して、そこからじゃあここしかないよねっていうふうな形で収束していったら丸く収まるんじゃないかと思うんですけど、どう思いますか。羽田エリアって言ったらマジ空港しかぶっちけ思い浮かばないか。僕自身はそれこそこちらの地理状況をあんまり理解できないんで、この羽田あたりってなった時に何があるのかっていうのがちょっとパッて出てこないです。なるほど。じゃあ横浜と東京どっちがいいかなっていう話で、横浜でそのお仕事されるのであれば別にそこまで場所をこだわらなくていいと思うんですよね。ただ都内でお仕事されるっていう風になった時にはちょっと上の磯子あたりとか、なんかそういったところがいいんじゃないかなって思うんですけど、都内か横浜どっちがいいですか。リュウキさん的にはどちら。転職だったりとか一つの会社に絞りたいっていう思いが正直ないんですよね。今の時代って多分転職ベースの時代じゃないですか、そうですね。なので一旦都内で決めちゃった方がいいんじゃないかなと思います。でもぶっちゃけ横浜も都内に入る。僕の年齢を考えるとやっぱり初め横浜ではなくて都内で少し変化の中にしかやっぱり進化は存在しないと思うので、初め都内でバリバリ仕事したいんですよ、はい、なるほど、はい、でそこから横浜に落ち着くとかでも、職場が変わるだけで住む場所は変わらないじゃないですか。そうです。なので初めは都内にアクセスしやすい羽田近辺の方がいいと思うんですよね。働くっていう環境としてはありだなと思います、はい、ただそれは自分観点に立っての話なので、それこそ自分の子供であったり親っていう風な立場に立った時はそれこそ都内になりすぎるのは良くないかなと思います、ね、残り9分です。OK、ナイスな、ありがとう。でも全然なんかいい感じだと思いますよ、はい、やっぱり方向性と根拠が揃っている中でエリアが決まっているんで、ここから一旦落ち着いて、はい、ちょっと絞っていきましょう。7個的にはさ、パッと直感で高齢者になった時に住みやすいだろうなって思うような街って言ったらどっちだと思う。横浜かと思う。俺もそれはどうか。いや、私もそう思います、はい、横浜って言ってもすごく、はい、そうエリアが広いからそうすごく大きいんだよね、横浜市って、うん、ってなるとやっぱり下の方に行くと湘南、上の方に行くと都内、右側だと川崎、一応左のところセンター、南センター、北あたりはものすごくベッドタウンっていう意味があって、で下の方だと遊びっていう意味があって湘南に行ける、で右の川崎っていうと、うん、ヒップホップの街かな、ちょっと違うね、ちょっと違う、上の武蔵小杉とかに近いと、まあ、ちょっとお高くなると思うんだけど、どうだろう、一生住み続けるって考えたら僕は左のセンター、南センター、北あたりがいいんじゃないかなと。さっきの羽田からちょっと離れてしまうんですけど、はい、みんなだったら遊びか、とにかく住みやすくてとにかく静かか、それかヒップホップの街か、それか都内に行きやすい、どれが一番いいかな、高齢者になった時のことを考えて。
自分が高齢者になった時に買い物とかそういった意味では交通の便とか都会に行きやすい方がやっぱり何でも揃ってるんで、うん、行きやすいっていうのも必要だし、今度孫とかができた時におじいちゃんおばあちゃんち遊びに来たってなった時に周りに何もない遊ぶっていう環境はあったとしても、それがゲームとか、うん、そういう屋内でやるものじゃなくてレジャーというか湘南だったり海とか、うん、そういうアクティビティができるところの方がいいなと思うんで、うん、その両方取りをした時に、うん、ゆうきさんと同じセンター南あたりが僕もいいのかなと、うん、ありがとうございます、はい、2人の意見を聞いたら、うん、全然高齢者だと仮定したらセンターの方で全然私も分かりました、うん、じゃあ横浜市営地下鉄が通ってるここで決めるしましょうってなると、あくまでこれっていうのは高齢者になった時の場所なので、はい、仮定ということで僕の中でまた一つ答えが出ました、はい、これは横浜市営地下鉄が2本通ってるんですよね、うん、先ほどずっと話していた羽田空港にアクセスしやすいところ、はい、ってなると京急線と横浜市営地下鉄が通ってるこの2本の要素が絡み合ってるところがいいと思うんですよ。つまり中間地点ってなると上大岡駅どうですか、間なんですよ。皆さんの意見を全部包括した上で最終的に一生積み続けたい場所っていう風な話でお話をすると、センター南センター北羽田空港行きにくいんですよね。ちょっとでも上大岡だったら京急通って行けるんですよ。なので上大岡に家を構える、そして自分の娘息子がセンター南センター北に家が建った時に自分がそちらに高齢者になった時に一緒に暮らす、これで全部解決できると思います。横浜も確か多分次の駅、そうだからどうかなって思うんですけど、駅はそこでそこの駅に近い場所に家を持つっていうのが多分ベストかなっていう気がする。あと5分です。上大岡駅周辺でこれをあとは残りの時間で子供の時大人になってから高齢者の3つの観点で何がいいかっていうのを洗えたらいいです。そうしましたら、じゃあライフステージの話に進みましょう。子育ての面で何がいいか、今の僕たちが住んだ時に何が楽しいのかが1つ目、その次が子育てで、3つ目が高齢者。この大きく3つに分けてメリットを話し合いましょう。上大岡駅周辺に今住んでどんなことに対してワクワクする？上大岡って意外と何でもあった気がする、うんうんうん、生活で困ることがないよね。買い物とかそういう面でも不便なく過ごせる気がします。上大岡駅行ったことありますか？ない。ないからこそ出せるイメージがあると思うから、はい、自分にとってこんな場所に今住みたいなみたいなところ駅に求めるものとしては、僕自身は一人暮らしなので、やっぱりスーパーとか、うん、生命線じゃないですけど、うん、その食品とか求められる環境があればいいですね。ありがとうございます。まあ若者時代の話は、まあ、これでクリアと。これは多分子育てでも、まあ、どこでも同じだと思うので、一応これにプラスアルファっていう形で子育てと高齢者ベクトルで考えましょう。はい、子育てをするっていう風になった時に、僕個人の意見を言うと、上大岡駅あたり小学校とかが多いと思うんですよ、ね。で、それだけじゃなくて、慶応義塾大学があるんですよ。近くに同じ横浜市なので、なので慶応義塾大学の三田祭日吉のお祭りだったりとか、なんかそういった慶応の行事に行きやすい、これを慶応生としてほしいんですすごい、これに関してはごめんなさい、早稲田さんより慶応の方が近いんですそうなんですよ。なので子育てをするっていう風になった時に僕たちの母校に近いねっていうのが一つあります。治安の面は大丈夫そうですか？治安の面は大丈夫だと思います。上岡あたりは僕の友人が住んでるんですけど、基本的にあの住宅街が多いっていう風に聞いておりますので、大丈夫かな。あとは高齢者になった時に三田祭に行けるんですよ三田祭、三田と遠いんですけどね。それこそセンター南とかにも、まあ、行きやすいっていうのと、はい、病院とかそういうものは大丈夫ですか？横浜にあるので最悪慶応義塾大学湘南藤沢キャンパスの横に湘南慶育病院があるんですそうなんですよ宣伝を宣伝か、はい、そうなんですよ。なので、まあ、一応 SFC の病院にも行きやすい、はい、そして日吉にも行きやすい、まあ、こういったところがね。大丈夫ですか？流れ持ってまあそういったところでちょっと冗談をさておき、慶応に行きやすいっていうところで二高対立で早稲田さんも出てくると思うんですよね。ってなると子供自身の勉強に対する感度っていうのが絶対に上がると思うんですよ。なので選択肢のうちにおのずと早稲田さん入ってくると思うので、子育ての面では子供の勉強のモチベーション向上、そして高齢者になった時にはベッドタウンへのアクセスの良さ、まあ、こういったところが出られると思います。あともう1分切りました。結論はこれで大丈夫か。すごく要素出しをしてくださって、関西に住まれてお住まいだっていうことで、その首都圏のことをあまりご存じないと思うんですけど、ここまで理想ベクトルの話をされたのですごくやりやすかったです。若者としての当事者意識がすごく上がって、率直な意見を言ってくれたので、すごくこちらとしてもストレートにまとめやすかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。話の論点がどんどん次々と考えられて、はい、進みやすかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、終了です。
はい、ということで皆さんありがとうございました。ありがとうございました。感想あります？めっちゃ楽しかった。もう本当にキャラ強いですね。本当にキャラ強いですね。全部持ってかれましたね。でも逆にリードしてくださったから話の隅もスムーズにいけてよかったです。いやでもちょっと喋りすぎたかなって思ったんですよ。どうだった？普通にいいんじゃないですか。心優しいお二人です。ありがとうございます。ちょっと MVP の発表お願いします。MVP は決められない。よっしゃーしゃ、みんなが MVP です。よろしくお願いします。いや、じゃあその理由をお伺いしてもいいですか。何が評価軸なのかによって、はい、もちろん変わってくるなっていうふうに思っていて、話を進めてきた人もいればアイデアを出せた人もいるし、周りに配慮できた人もいるじゃないですか、はい、評価観点が何かによってその人がこう評価されるかどうかって変わってくるなっていう意味で、そう決められないなっていうのがちょっと正直なところ。強いて言うなら誰が良かったとか、そうす、多分こう動画をご覧になった方はりゅうきさんって言うと思うんですよ。なぜなら喋ってる量がすごく多かったし、はい、全体をまとめていたしっていうところ、うん、で言うと確かにこうグループディスカッション一般的に見たらりゅうきさんなんだろうなっていうふうに思いますね。一般的に見たら、一般的に見たら、はい、うん、ただ僕個人の話、はい、いやでもりゅうきさんかな。ありがとうございます。一番目立ってたっていう意味 で、ちなみにじゃあこのグループディスカッションに点数をつけるとしたら何点くらいですか。全体に対して。全体にですね、はい、70点とか80点とかでいいんじゃないかなと思いますけど。ありがとうございます、はい、まず全体へのフィードバックと個人個人へのフィードバックをお願いします。そうですね、全体通じてディスカッションっていうのはいろいろ種類があるじゃないですか。このグループディスカッションなんでやってるかって考えると、会社の中でよくある会議とか、はい、商談とか打ち合わせっていうことを想定したいわゆるテストだと思ってるんですけど、ディスカッションといってもいろいろ種類はあると思っていて、例えばアイディアをみんなで出しましょうっていう打ち合わせもあれば、こういうふうな結論をこう持っていきましょうとか、決断をしましょうっていうふうなミーティングがあったりだとか、情報を共有するっていう場もあったりするっていう中で種類がいろいろあると思うんですよ。今回で言うと何のミーティングなのかっていうのがセットできてなかったなっていう気はしていて、一生住み続けるならどこがいいかっていうのを結論を持っていくのか、アイデア出しをメインにするのかっていうところで、そこが定まっていなかったなという印象があります。おそらくこう結論に持っていこうっていうところで流れを作ってたと思うんですよ。こうアイデアを出してその中からこう判断していきましょうっていう、そこのこう目的にしていたと思うんですけど、その中でいくと一生住み続けるならどこがいいか、誰にとってっていうところが、うん、多分定まってなかったので、今回はそれぞれにとっていいというものを紹介した回になってるな。でその中で言うと共通すると上大岡だよねみたいな共通点を探していって決断まで持っていけたっていうのはいいと思うんですけど、その前段階でセットができているとより良かったなっていう風な気がしますね。ゴールをまず明確にしてそこに行くまでの骨子を組み立てて議論できると良かったって感じだと思います。そもそもやっぱりミーティングにはそれぞれこう目的とゴールがあると思うので、そこが何なのかっていうのを全員で確認してスタートができると良かったのか。今回で言うと誰にとって一生住み続けるのがどこがいいか、で住み続けるっていうのはどういうことなのかっていうことを定義した状態で、じゃあここがゴールだねっていうのでこういけると良かったのかなと思いますね。という感じで、まあ厳しいのフィードバックありがとうございます。奈々子さんは発言の量自体はそんなに多くなかったんですけど、流れを見て話を振ったりだとか確認をするっていうことがすごく上手な方だなっていう印象を受けました。抽象的な言葉があったりした時に解像度を上げるような質問をしたりだとか、ゆうたさんどうですかっていうふうに話を振れたりだとかっていう意味で言うと、ある意味こうファシリテーターとしての役割っていうのはすごく果たしている方だなっていうふうに思ったっていうことですね。ゆうたさんで言うと印象はおそらくだいぶこうビハインドな状況だったと思うんですよ。関西のご出身で情報があまりないっていう中で、自分だったらこうっていう話とか、この仮説だったらこう思いますっていうところまでちゃんと出せてたっていうところがすごくいいなっていうふうに思いましたね。ゆうきさんで言うとそうですね、結論に持っていくまでのこう推進力とちゃんとこう振って進行していこうっていう進行力っていうのは多分こう会議の中でもこう必要な力だと思うので、そこが素晴らしいなっていう感じですね。はい、ということで皆さん今日はありがとうございました。本当にありがとうございました。はい、ということでこれからもグループディスカッションだったりとか就活のノウハウの動画いろいろ出していきますので、皆さんチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。今回審査員していただいた原さんの会社のクリアソンさんに就活相談したい方はぜひ概要欄からチェックしてみてください。ということで本日は皆さんありがとうございました。ありがとうございました。せーの、じゃあな。ここで旬ダイリーからの就活応援キャンペーン、1ヶ月限定で皆さんのイエスを無料で添削します。大手内定者やインターンに武装した任用ほどの先輩が1個ずつ返信します。 LINE を追加して添削してほしい ES を送るだけだから簡単。概要欄からチェックしてみてね。